お酒はメンタルに悪い。精神科医カバサーシオンのカバチャンネル、今日は質問いただきました。モチブさん、37歳男性。数週間前から仕事のことでメンタル体力ともに落ちています。メンタル疾患までは言ってません。このような状態ではお酒はやめた方が良いでしょうか？ちなみにお酒は好きな方です。よろしくお願いします。メンタル的に調子が良くない人はお酒をやめてください。メンタル疾患で療養中の方は禁酒してください。それが一番メンタルを早く治す方法です。お酒を飲むとストレスが発散するっていうのが、おそらくほとんどの人が多分そう思ってると思います。なのでストレスがかかってる時は結構お酒でストレス発散だぜ、イエーイっていう人が多いと思いますけど、お酒でストレス発散するっていうのは完全に間違いであるということが最近の科学では証明されております。いろんなデータがありすぎて紹介できないので、詳しく知りたい人はブレインメンタル強化大全っていう私の方に書いてあるんですけど、いくつか抜粋して説明すると、まずお酒を毎日のように飲むとストレスホルモンっていうのが上がってきます。つまりストレスが上がるってことですね、ざっくり言うと。ですからお酒を飲むとストレスが高まる、間違いないです。あとお酒を飲むと睡眠に悪影響を及ぼします。これももう膨大な研究が証明していますね。睡眠が悪くなるとどうなるかっていうと、疲れが取れないってことです。特に脳の回復ができないってことです。一番脳を回復させる方法は睡眠です。だからメンタル疾患の患者さんはちゃんとぐっすり寝てくださいねって先生が必ず言うと思うんですけど、お酒を飲むってことは睡眠を悪くしてるってことなので、メンタルを間違いなく悪くするんですね。いやいや、お酒を飲むとなんか寝つきが良くなるって聞いたよっていうのも、それも間違いで、お酒を飲むと睡眠遷時っていう眠りに入る前の時間は若干短縮はするのですが、トータルの睡眠時間に対しては抑制します。ですからお酒を飲む人、朝目が早く覚める、皆さんもお酒飲んで次の日の朝が早く目が覚めたってことないですか？あると思うんですけども、それとお酒の効果なんですね。若干早く寝つけるけど、トータルの睡眠時間が30分とか1時間も減ってしまうわけですね。そうすると睡眠不足になるわけですよ。布団の中に7時間いたとしても、実際5時間しか寝てないかもしれないわけですね、お酒飲んでると。ということで、睡眠を悪くするお酒はつまりものすごく脳に悪い、メンタルに悪いということですね。他にも山ほどデータがあるんですけども、とにかく酒はストレス発散になるっていうのは間違いなんですね。これをまず常識にしてほしいです。そうした場合において、じゃあストレスがかかってる人は何すべきかっていうと、さっさと家に帰って寝るっていうのが一番いいストレス発散なんですよ。飲みとか行かないで、カラオケとか行かないで、家に帰ってきちんと睡眠を8時間ぐらいしっかりとるっていうことが一番いいメンタルの回復法だと思いますけど、なかなかそういうことをされる方が少ないですね。なのでもっとこのメンタルを良くしていく常識っていうのを知っていただきたい。その一つが、お酒っていうのはものすごくメンタルに悪いですよということと、ストレス発散にならないですよっていうことをお伝えしたいです。私もお酒飲みますけど、お酒っていうのはだから楽しく飲むものなのですね。わかりますかね。元気な人が楽しく飲むものがお酒であって、弱ってる人がストレス発散のために飲むともっと弱るわけですよ。睡眠が悪くなるわけだから、体の疲れもたまるし、うつもひどくなります。お酒を飲むとうつ状態が悪化するっていうことはもうたくさんのデータで示されてますね。メンタル疾患の方のほとんどがお酒を飲むと悪化しますね。さっき言ったように睡眠が悪くなるので悪化するに決まってるんですけども。ですから必ずまず禁酒してください。メンタル疾患をとにかく治したいという人は。私も今までものすごくたくさんの患者を見てきて、ものすごくたくさんの患者さんを治してきましたけど、なかなか治らないという人がいらっしゃるんですけども、時々大体お酒飲んでます、そういう人は。ほとんど逆に言うと、お酒飲んでたらメンタル疾患治りませんけどねっていうのが私の結論ですね。30年精神科医やってきて、要するに早く治したいのであれば断酒禁酒するのが一番です。お酒飲んでる限り多分治る速度が何倍にもかかるようになってくるっていうか、治らないですよ。睡眠に悪影響を及ぼすんだから、治るはずがないんだ。だからね、だから逆にそういう人がさらに睡眠薬を飲んでるっていうわけのわからない世界に入ってくるわけですね。お酒飲んで睡眠を悪くして、それを治すために睡眠薬を飲んでってなってくる。頭の中がごちゃごちゃになって、お酒で脳を破壊して、さらに薬で脳を破壊してですね、自分で脳をぐちゃぐちゃの状態にして、メンタル疾患を治らない状態に自分から作り上げてるっていう人が多いんですね。ということで、メンタル的に落ち込んでる時にはお酒は飲んではいけません。皆さんが気分が落ち込んだり、なんか調子が悪いっていう時にはお酒とか飲まないで、とにかく睡眠をきちんととるということですね。元気な時に楽しみながらですね、皆さんとコミュニケーションの円滑剤としてお酒を楽しむっていう、このハッピーな楽しみ方っていうのは私はすごくいいと思うんですけども、調子が悪い、落ち込んでる、辛い、苦しい、やだ、失恋した、調子に怒られた、ネガティブな感情とともにお酒を飲むと本当に良くないと思うんで、余計ストレスが増えますので、お酒は楽しく飲んでください。そしてお酒はストレスを増やす、お酒はメンタル疾患を悪化させるということをね、皆さんの常識にしてほしいなと思います。